おはようございます。6月30日の空です。お散歩してる方いますね。今8時前です。7時55分ですね。おはようございます。今日もちょっと今日傾いがもうすでにあるようで、空不安定ですね。やや。なので雷とかですね。ご注意ください。あと熱中症アラートまた警戒アラート出てますので、熱中症にも注意ですね。森今風弱いです。ちょっと蒸し暑い感じしますけど、気持ちいいです。ぜひ、末吉公園にお越しください。